今日はですね、年末最後の日に駅近に買い物に来ました。今いるのがね、仙台駅の地下のエスパルというところなんですけれども、今日はね、年末だからすごい、まあそんなに人混んでないだろうなと思って来てみたら、めちゃめちゃ激混みです。でね、今さっきね、私とひょうちゃんとニコさんと3人でちょっとね、空いてる場所でおやつを食べたんですよね。私のね、好きなコーヒー屋さんがあって、でさっきね、そこでドーナツとコーヒーをいただいたんですけれども、なんとね今地下の方にいろいろとね、足りなかったものを、思い出したものをね、買いに来たら、もうすごい激混みで大変なことになってます。多分ここレジ通るのに何十分かかるだろうってくらい今混んでるんですよ。だからちょっとね、今日はここでさらっと買い物して帰って、でそしてね、夜のご飯を作りたいと思うんですけれども、今日はね、ここからのね、年末最後のね、動画を作っていきたいと思うので、もしよかったらね、ぜひ最後までお付き合いください。これじゃなくてこれなの？あ、それの2本だって。迷ったらこれって書いてある。その2本がなんか人気なんだって。すごい、なんかここから並ぶんだけど、すごい時間かかりそう。そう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 。ヨダンベッタラ漬けいるの？あらま、いるの？これこれだよ、これ食べる？このね、レジはね、レジを挟んで両側に人が待ってるんだけど、列をなして人が待ってるんだけど、すっごいなんかもうどこが最後尾かわかんない。あ、見つけた、ここが最後尾です。こちらからお願いします。すごい混んでました。年末にあんまり出かけたことないもんね、私たち。だからなんか本当の大晦日に出かけたことないから、こんな騒ぎになってると思わなかったけど、すんごい混んでた、びっくりした。はい、ということでね、今駅から帰ってきたのでね、今から毎年恒例の天ぷらそば、天ぷら、今回は梅、両方作っていきたいと思います。ニコタはね、帰ってきて手伝ってくれるかと思いきや、今ね、逃走中がやってるんですよ。なのでやばいって言ってる。逃走中をめっちゃ楽しみにね、帰ってきたので、今日はね、もう全然手伝ってくれないと思うんだけれども、ニコタンは足をしながら逃走中を見て、私は、毎年恒例のね、天ぷらそばと、あとはニコタンが運命希望なので運命を作っていきたいと思います。このね、足湯っていうのがニコタンが4歳の時からずっと続けている、まあ、健康法みたいなものなんですけれども、もしね、なんでね、足湯なのかとか、足湯どんな風にしてるのかとかね、詳しく知りたい方はぜひね、コメント欄で書いてみてください。ちょっとね、これをね、話すとすごく長くなっちゃうので、ここでね、もうかいつまんで話すことができないんですよやり方もね、ちゃんとしたやり方があるし、ちゃんとね、理由があるのでね。なので詳しく話すと本当すっごい長くなっちゃうから、この動画の中ではお話しできないんですけれども、もしね、足湯について知りたいっていう方がいらっしゃったら、ぜひね、コメント欄で教えてください。ちょっと長めにね、足湯に関する動画を作りたいと思います。ちなみになんですけれども、ちゃんとね、足湯やるときには、毎回必ず温度計で測って、袋を敷いて46度に設定しています。これはもう本当に4年間じゃない、もう5年になるか5年間変わらずこのやり方でやっています。閉めたの？えらい。膝で閉めて、でそしてこのちゃんちゃんこをかけて、テレビを見ながら使用してます。で今日はね、残り野菜でかき揚げと、あとはね、椎茸天と、あとはエビ天と、それくらいかな今日は。あとレンコン天を作ります。あとね、ニコダのね、すごい強い希望でお餅天っていうのもやりたいと思います。これさっき駅で買ってきました。そしてね、今日はなんかちょっとね、思いつきなんですけれども、今回作る天ぷらそばをね、ショーツでも出したいと思うので、この携帯でね、ショーツ動画用のやつも撮っていきたいと思います。まず今日ね、もう芋はね、ストーブの上でずっと蒸していたので、今日はね、蒸し芋天もやりたいと思います。一回蒸して天ぷらで揚げると、すっごい甘さがめちゃめちゃ出てきて、すっごい美味しいんですよ。でそして、その何ていうの、薄さも
結構厚く切っても全然大丈夫なので、もう中に火通ってるので、なのでね、蒸し芋天ってすっごいおすすめです。そしてお餅天食べる人いる？私はいらないんだけど、むーちゃんは一つ。じゃあ他の具もあるからお餅天は一つずつでいい？むーちゃん二つ食べる？お腹いっぱいになっちゃうかもしれないよ。いい？切りました。そしてレンコンは皮を剥いて適当な薄さに切って、そしてお水の中にお酢をちょろっと入れてレンコンつけときます。で次はかき揚げです。かき揚げは玉ねぎを薄めに切ってボウルに入れます。で次は人参で、そんなにね、3人家族なのでそんなにたくさんはいらないので少量ずつ作ります。で、これもボウルの中に入れて、で、ごぼうは千切りにします。で、ごぼうはね、水につけた方が若干アク抜きになっていいっていう人もいるんですけれどもね、そうするとなんか最近はね、ポリフェノールが逃げ出しちゃうからあんまりやらない方がいいっていうことらしいです。なので私はこのまま入れちゃいます。かき揚げに入れるエビは尻尾と殻を取って背ワタを取って、あとはちっちゃく切って、で、この中に入れます。で、かき揚げの中に粉をパラパラパラって入れておきます。これね、粉を入れて水をね、吸わせることでパリッとカリッと仕上がります。で、今回ね、駅で事前にね、エビ、これ特選っていうやつでめっちゃいいエビなんですけど、天ぷらに最適っぽい大きさのエビです。で、これを事前に2割引きで買っておきました。で、エビの殻を剥いて、で、そしてうちはね、ちなみにですけど、食べやすいように最後まで食べてほしいから、第一関節、第一関節っていう言い方するのかな、それも全部取っちゃいます。まず背ワタに切り込みを入れて、で、こうやって背ワタをね、全部きれいに取って、腹のところにもこう3本くらい斜めに切り込みを入れて、で、これね、こうしてグッと上から潰します。で、最後ここの尻尾のところをね、こんな感じで短く切ります。はい、これで下処理完了です。それではこんな感じでね、今日の天ぷらの具材は準備できました。そしたらここに油を入れて、はい、でね、油を温めてる間に準備するのが、うちではね、この小麦粉と、あとこの強炭酸水です。で、ここに炭酸水を入れながらこうやって箸でかき混ぜて、ブクブク泡が立つんですよだけどちょうどいい塩梅になるまでこうやってぐるぐる混ぜます。レンコンいきます。ちょっとまだ油の温度が中途半端だったな。レンコン上がりました。次はさつまいもいきます。次はしいたけいきます。で、次はね、こっちとろーっと入れて、そしてこれを混ぜ混ぜ混ぜして、スプーンですくってドボン。はい、かき揚げ完成です。美味しそうでしょう。もうカリッカリです。じゃあ次はエビいきます。エビを最後にあげたいんだけど、ちょっと今日はお餅をねあげなきゃいけなくて、お餅すぐ固くなっちゃうから、今日はエビを先にあげます。はい、それでは最後急いでお餅をあげます。先にニコさんのやつ入れます。は
こっちにね、あの宮城県にね、白石市っていうところがあるんだけど、そうめんの半分くらいの短さでこういうのがあるんですよ。これなんか旅行に行くときとか、今円安だからあのこういうのね、あのハワイに持って行ってあの向こうで食べるにはかなりお手頃サイズでいいかもしれない。これでね、実はね、この本当に手のひらサイズなんだけど 300g 入ってます。お餅割れちゃいましたけど、これで良しにします。うめんの完成です、はい、ここにネギを入れて、はい、でここにめんつゆを入れます。ちなみにこのめんつゆはすっごいうちの自慢のめんつゆなんだけど、あのストレートで飲む、ストレートで使うとすっごい濃いので、あのお好みでお茶湯とか足してください。逃走中見ないでください。気になるんだもん。あのちょい、あのなくならないから、い一気に入れないで。進んできなさい。うまい。はい、そしてね、去年だったか一昨年だったかにご紹介したね、こちらのね、新潟だったかな、越後伝統へぎそばっていうのがあるんですけど、これやっぱり私未だに大好きで、あの海藻が入っているらしいです。新潟県上越市って書いてある。今年もこれを使いたいと思います。こんな感じで、はい、こんな感じでヘギそばも完成です。はい、どうでしょうか。このヘギそばもすごく美味しいよ。ニコタ食べてごらん。食べていい。食べて食べて。そうめんがちょっと食べたら、はい、すいません。すみませんね、気が利きませんね。あ、いい、そんなわざわざ作っていただいたのに、こんなことをしていただいて。どうぞどうぞ。ありがとうございます。あ、もうこんなもんで。こんなもんで。はいはい。どうぞどうぞ。クリマンジュにあります。あ、クリマンジュにも。クリマンジュ、お酒飲みながら。クリマンジュもみかんジュース飲んだら？みかんジュースいらないの？ちょっと飲んでみたら。他のお人形さんたちはいる？いただきます。うん、美味しい？これ芋をいかがだった？蒸してるんですね。蒸し揚げだ。はい、じゃあご飯食べてください。思う存分。ママちょっと休憩させていただきます。いただきます。ネギそば久しぶりだな。でもなんかネギそば美味しそう。うん、うん、うん、甘い、美味しい。最高。これこの餅もね、すごい柔らかい。手でつまんじゃってるけど、はい、どうぞ。よく食べるな。パパより絶対食べてるよ。うん、私より絶対食べてる。やばいよ。いい音出すよ、今から。おお。よかったね。もう一回。すごい、そんな食べるんだな。いや、ほんとね、ニコタンすごい食べるんだよ。食べてるな。ちょっと怖くなるよね。うん、うん、ニコタンの中にすごいよく食べる宇宙人が入ってんじゃない。放送中見ないでください。けど気になったかなんか。はい、ということでね、今回は年を越す前の最後の大晦日の年越しそばを作ってみました。
あの毎年恒例なのでね、本当に変わり映えのしないメニューなんですけれども、今年もねこうやって家族元気で年末を迎えることができて、でそしてねこの天ぷらそばをいただくことができてね、本当に良かったと思います。で、あの2022年を振り返ると本当にあのいろんなことがあってですね、でそしてあの私にとってすごく嬉しかったのはやっぱり3000人登録者の方が3000人ね突破したということで、それがねすごく励みになりました。あのこうやって動画、私たちのねこの本当にうちわの、 あの家族の思い出を残すっていうね感じの、 あのチャンネルなんですけれども、あの毎回ねこのチャンネルに共感してくださって、あの温かいねメッセージをくださる方もいらっしゃって本当に、励みになりました。ということでね、2023年も変わらずねあの元気 で、でそしてねあの頑張っていろんなことにね挑戦していきたいと思うので、もしよかったらねぜひこれからも応援していただければと思います。ということでニコタン、みんなで乾杯今年ね最後の動画になると思います。あの多分今夜中には出せないと思うんだけれども、あの早いうちにねこちらの方もアップしたいと思うのでね、あのそんな感じで2023年も頑張っていきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。それではまた来年お会いしましょう。じゃあねー、バイバイ。るちゃんからも何か一言お願いします。来年も頑張りたいなって。来年もよろしく。最後聞こえなかったっけ来年もよろしくお願いします。代わりに言ったよ。